こう2球目打ち上げました。センターへのフライ鈴木翔平ワンアウト。まあ両方ですね。今年は打ち返したセカンドへ、セカンドアウト、そして1塁もアウト、ダブルプレー。さあ牧原大成から与座に対しては5割打っている、その牧原大成引っ張ってファーストゴロ、セカンドフォースアウト、1塁はバックアウト、落とした、落としてしまいました、ね。なかなか三振が詰まった当たり、惑わされないことで ね、瀬川コーチの話もありました。三振、高めのボールだ、ボール球振らされました。最初の三振奪いました。セカンドゴロ、この先今度は抜いてきて三振です。まあやっぱり、はい、これもゴロです。ショート源田ツーアウト、ね、本田という形になりました。これもセカンドゴロ、ゴロで内の打線で取るという野田です。あ、高めのボール三振、これが3つ目の三振です。この攻め方いかがでしたからですね。あ、三振、連続の三振です。打ち上げた、ショート追っていく、レフトがホームレイ、タイミングが合いませんでした。初球セカンドの横、ワンアウト、そしてツーアウト、ダブルプレイ。バットの先か、高く上がっただけ、ほとんどレフト動きません。ホームレイ0です。打せたショートへのゴロ、源田ワンアウト。まあなんとかねしたいところなんでしょうけどね。これもゴロになった、源田ヘッドになりました。勝って1・2塁間、その先間に合いました。スリー、素晴らしい、その数段良くなっています。ライトの前に飛びましたが正面です。じゃないでしょうかね。レフトの前に飛んで、まあ、2ボール2ストライク。あ、打ち上げた、高く上がりましたがセンター川越へのフライでした。スリーアウト、ホールイ、あ、三振、両柳田に三振、ホームに打ってはいたんですけどね。詰まった当たり、レフトの前に、レフトよく取りました。鈴木最下に戻りました。打ち上げた、ショートが手を挙げて源田、試合終了、6対0、与座プロ初完封、そしてチームの初完投をこの与座が飾りました。6対0、ライオンズ連勝。